おはよう、こんにちは、そしてこんばっけん。どうも、私バッケンでございます。さあ皆さん、ついにやってきました、猫旦那さんとの買い物動画。今回はですね、こちらずらっと並んでますけども、 PC エンジンのヒューカードコンプリートを目指していろんなお店に行きたいと思います。まあ、といってもね、 PC エンジンのヒューカード以外にも CD ロムですとかファミコンとかメガドライブとかね、いろんなソフトがあると思いますんで、気に入ったものがあればどんどん買っていこうかなと思っておりますよ。まあ猫旦那さんとの買い物もね、久しぶりなんで、それもねすごく今からワクワクしますね。まずはね、今から待ち合わせ場所に行きたいと思います。それでは行きましょう、スタート。さあ今回もですね、猫旦那さんとの待ち合わせは新大阪になってます。もうお前らここに住んでんのかと言われてしまいそうですが、猫旦那さんもね、もうすでに到着してるということなんで、あ、いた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 、いましたね。さすが、相変わらずカメラが見えると急にテンションが上がりますね。おはようございます。お疲れ様でございます。出ました、今回もお相手はテレビジョン猫旦那の、よろしくお願いいたします。さあそれではね、また今回も早速猫旦那さんの愛車の方に今から向かいましょうか。そうですね、はい。さあそれではですね、はい、まあ、今回も恒例の、まあ、ドライブトークという感じなんですが、ありがとうございます。今回は私、はい、まあ、そろそろね、はい、PC エンジンコンプリートをやってやろうじゃないかなと。もうスイッチ入りましたね。全開じゃないですか。ちょっと言い過ぎました。言い過ぎました。ヒューカードのコンプリート。そうですか。もうそれはね、なかなか言ってもね、今ね、はい、PC エンジンヒューカードブワーって来てますからね。私でもね、もうヒューカード残り、はい、実はもう12本なんですよ。あら、だからね、はい、今日、はい、ワンチャンコンプリートいけるんじゃないかなと思ってるんですよね。猫、はい、旦那さん。はい、もうあの半分ぐらいは、はい、ヒューカードコンプリートするまでは帰れまてんという気持ちで、僕も帰れない、やっていこうと。そうこれ私が帰れないってことは道連れですからね。最悪ね、ネットで注文しましょう。本当に帰れないからね。で一応今回のコースも、はい、まあ細かくは決めてないんですが、まあ、ざっと簡単に言うと、まあ、お邪魔館さんと、はい、スーパーポテトさん、まあ、どこの店舗かっていうのも、まあ、これからちょっと、まあ、精査していく感じなんですが、はい、で、その店舗、2店舗、3店舗見て、はい、足りないところを最後はもういつもの日本橋でなるほどウロウロするっていうディーサルウェイポン日本橋、っていう感じなんでね、はい、まあ、どの辺のお店に行くかはちょっとこれから2人でゆっくり決めていこうかなと思いますが、ありがとうございます。まあね、一応せめてものお詫びということでね、はい、この大阪人が大阪人に大阪の食べ物のお土産を551 中に一応ね PC エンジンのソフトも入ってはいるんですけども、はい、猫旦那さんにどれが欲しいですかって7本ぐらい聞いたら1本しかこれしか欲しいもないって言われたんでね、はい、もうその1本しかちょっと持ってきてないんですが、 ありがとうございます。ただね、大したもんじゃないんでね、はい、あんまり動画で紹介するほどのもんでは、いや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 、何をおっしゃるんですか。バッケンさんの手に渡ったものっていうだけでね、もうね、はい、プレミアムになるんですよ。またなんかね、はい、適当なこと言ってるわこの人本当に。いや適当なことない。ちょっと顔を見てやりましょう。すごいリスペクトです。あんた、はい、誰にでもそんなこと言ってるんでしょう本当に。そんなことないですよ。さあということでね、はい、猫旦那さんとこの楽しい楽しい買い物の旅、今回も行ってみたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。さあ、あれから、まあ、もう10分、20分ぐらい走ってきましたけども、はい、目的地が決まりましたね。決まりました、はい、次の目的地がお邪魔館のガモー店さん、ガモー店さんだと思うんですよ。私ちょっとそのお店行ったことがないんですけども、はい、まあ大阪に住んでたら有名なガモー4丁目っていう交差点があるんですけどね、これなんか知らんけどガモー4丁目ってすごいね耳に残るんですよ。それねめっちゃ聞くんですけど。そうでしょ。でも何があるんですかガモー4丁目。何もないです。ガモー4丁目っていう交差点を目印にすることが非常に多いんですよ。なるほどね、
あ、車乗ってる人の中では特に有名ってことか。そうですね、確かガモ4丁目曲がると京橋とかあっちに行ったと思うんですよ。あ、はい、グランシャトーがオマッセっていう。そうです。なるほどね。私ね、その単語はよく聞くんですけど、はい、車乗らないから、はい、その語呂がいいなぐらいの感覚しかなかったんですよね。なるほどね。じゃあまずはそのガモ4丁目ではなくてガモ店の、はい、おじゃまんかんさんですね、はい、いや結構歩きましたね。めっちゃ歩きました ね、 ね、多分500、600メートルぐらい歩いたじゃないですか。歩きましたよ、700メートルですよ。だんだん増えていくね、はい、さあということで、はい、ちょっともう見えてきたんじゃないですか、これ。あ、いやー、いやー、はるばるですよ。ありましたね。ありました、ありました。こちら、まず今回、はい、行ってみですね、これが。そうですね。ね、最初に行くお店がこちら、おじゃま館の、ガモ店ですね、はい、こちらの方に今からお邪魔して、はい、何かいいものがないか、ちょっとね、物色したいと思います。お邪魔感だけにお邪魔したいと思います。言うてね。では早速お店の方行きましょうか。はい、はい、行きましょう。いやー、物騒な街ですね。いや、物騒ですよ。グランセフト男の、リアルグランセフですよ。思いましたけど、でもね、いやー、ゲームはいいもの買いましたよ。いや、結構ありましたね。っていうかね、はい、ついにあの PC エンジンヒューカードをまた一歩コンプリートに進みました。すごい。ついでに他の CD ロムとかね、ファミコンソフトも買ってきたんで、はい、まあ、これでね、まあ、夢のコンプリートまであと少し、もうちょっとです。わー、どんどん近づいていきますね。あ、まあ、何を買ったか、まあ、最後に紹介するとして、はい、では次のお店の方に向かいましょうか、はい、もうでもね、見つからないとね、僕もね、はい、帰れないですからね。レコナカさん、なんかマーク3でしたっけ、あれは。そう、ちょっと気になるソフトあったんですけども、ね、残念ながらね、ちょっとあの状態があれだったんで、あの今回はね、やめましたけども。天才バカボンでしたっけ。そうですよね、あのバカボンですね。天才バカボンのマーク3のゲームがあるの知らなかったです。あのだからね、マーク3ってね、はい、アニメ系のゲーム多いんですよね。鬼面組もあるじゃないですか。はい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 、で、暗密姫もあるでしょ、うんうん、で、バカボンもあるじゃないですか。はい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 、結構ね、多いんですよね。なるほどね、はい。他にもね、PC エンジンだと、はい、まあ、あのヒューカードのライデンですとか、あ、はいはい、あと忍者龍剣伝とか、ありました、ね、結構ね、レアなソフトもありました、ありました、たくさんあったんで、はい、まあ、このあたりはぜひね、お店の方に、はい、まあ、行ってみてほしいなと思います。そうですね、はい、いやー、ちょっと名古屋さん、はい、これ、急遽決まった感じなんですけど、はい、しっかりでね、車乗ってたら、そうそう、気になるお店が見つかったんですよね。そうなんですよ。まあ、本屋さんなのかな、あれは。古本屋さんですよね。古本屋さんなんですけど、はい、一個はなんかゲームを売ってるみたいなんで。そうそう、ゲームって書いてあったような気がするんですよ、一瞬だったんで。まあ、ですけど、ね、中にね、ちょっとどういうもんがあるか全く分かんない状態で、はい、今歩いてるんですが、ちょっとファミマガとか欲しいですよね。いやー、懐かしい。めちゃくちゃ欲しいっす。この感じ、こう来ました。ここですよ、ここ。懐かしい感じの古本屋。ちょっとね、2人で今から物色しに行きましょう。何、ね、かあれば買ってきたっていう報告はできると思うんでね。いやー、ゲリラ訪問ですね。ね、ちょっと店の中はちょっとね、はい、撮影はできないと思いますけど、雰囲気だけでもね、ちょっと見ていただいて。今回2軒目に急遽お伺いした千賀書房さんですが、90年代の古本屋さんを彷彿させるようなノスタルジックな雰囲気ですごく良かったので、店内の撮影をお願いしたところ、店長さんから OK をいただきました。店内は外から見てるよりもかなり広く、本が所狭しと並んでました。残念ながらゲームの本はあまりなかったですが、古い漫画やアニメ雑誌はたくさんありました。これはすごいですよ。こんなお店がね、我々学生の頃いっぱいあったんですよ。ありましたよね。ただね、あのゲームの本は、はい、やっぱめちゃくちゃ人気があるということで、うん、お店以外のところでももうね、今売ってるということで、ゲームの本はあんまないんですけども、でこのぶっ込みのタクとかありますからね。わ、出ました、バイブルじゃないですか。ね、それにね、ここにね、はい、ほらクリーミーマミー。あいいじゃない、いいじゃないですか、これ。アニメ系は割と、はい、なかなか熱い本がね、まだまだいっぱいあると思うんですよ、ね、
懐かしいやつは。なかなか通るのが大変だと思う。そうですね。このね、人がやっと一人通れるこの雰囲気がね、たまらないですよ、ね。たまらないですね。夫婦言うてますけどね。うわ、最高っすよね。もうなんかあのマイナスイオン出てますもんね。我々にとって。はい。怪獣大百科とか懐かしいなと思いますもんね。これ懐かしい。めっちゃ懐かしくないですかこれ。ケーブル写真でしょ。はい。あ、ほんまっすね。ね。仮面ライダー大百科とか。これ持ってますわ。いやー、さっきのお店すごかったですね。すごかったですね、本当に。もうなんかタイムマシン乗って、はい、本当に過去に行ったみたいな。そんな雰囲気でしたよ、ね。本当にね、中学生高校生ぐらいの時にああいうお店いっぱいあった。というより普通の新品売ってる本屋さんがあんな感じのお店だったんですよね。だからもうあの匂いと、そう、あの一人しか通れない通路。そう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 。ね、なと思って、あのほんまに嗅いでたらね、催してくるんですよね。あれなんでやろうね。あれなんでなんですかね。はい、でちょっと見えてますけども、もう一軒とかね。そう、もう一軒あるんですよね。なんか似たような感じの雰囲気のお店が、はい、まあそこもね、店の雰囲気がどういう場所かもわかりませんし、はい、まあ、動画の撮影できるかどうかわかりませんけども、そうですね、こういう場所なかなか来ないんでね、普段。いや、いいですよ。もうすごいこの雰囲気がもう何もかもがいいですよね。だから今回ちょっと予定してたコースと全然違うけど、はい、なんかちょっといつもと違う雰囲気で楽しいですね。そうですよね。なんか旅行来たみたいです。はい。そんな感じですね。さあ、ここですね、ブックマートさんかな。ブックマートさんですね、はい、仙台市大宮区です、ね。いやー、いい商品売ってるといいですね。いや、本当に。ね、いや、もしかしたらもしかしますかね。かもしれませんですね、はい、じゃ行きましょう、行きましょう。先ほどお伺いした千賀書房さんから5分ほど歩いたところにあるこちらのお店、ブックマート千林大宮店さんですが、プレステ1のソフトを中心にファミコンやスーパーファミコンの中古ソフトなども取り扱ってました。さあ、猫棚さん、はい、次に向かうのがお邪魔館さんの庄司店っていうお店のかな。へー、はい、すごいですね。私知らないお店今日いっぱいですよ。いいでしょ、めちゃくちゃワクワクするじゃないですか。ワクワクすっぞ、ワクワクすっぞ。あ、ここですわ。あ、こんなところにあったのか、はい、通り過ぎますよ。じゃあちょっとちらっとお店の方をね。、はい、あ、ここです、ここです、はい、ここです、ここのお店ですね。じゃあ今から止めるところを探して、はい、あのお店に向かうわけですね。行きましょう、はい、駐車場探します。 PC エンジンあるといいな。いやー、いい雰囲気出てましたよ。ね、はい、ではちょっと駐車場猫旦那さんにお願いしたいと思います。はい、ということで、はい、本日2軒目となるお邪魔館さんですよ。来ましたね。この雰囲気がまたなんか、ね、いいですよ。ちょっとこう旅行に来たような、ね、この雰囲気、遠くの方に来たって感じしますね。そうですね。これ場所どこでしたっけ。これは生野区になるんですかね。あ、なるほど、生野区か、はい、普段あんまり来ないとこなんだよね。そうですね、あんまりね、来ないです ね、すごい新鮮。そして今まで見たお邪魔館ともちょっと雰囲気が違う。そうですね、もう昭和な感じがね。めちゃくちゃ昭和感があるね。多分これ昔違うゲームショップだったのかな、ここは。結構前からお邪魔館やった記憶ありますけどね。何度か来たような覚えがあります。まあ、ここも写真撮影できるかどうか分かりませんけども、はい、とりあえずいいものが買えるかどうか、まあ、そうですね、お店の雰囲気それから、はい、ただすごい歴史を感じます、この雰囲気は。いいです ね、 ね、外側にまた商品が並んでたりするんや、はい、ではちょっとね、ここのお邪魔館にお邪魔しに行きましょう。お邪魔しましょう、はい。こちらお邪魔館庄司店さんですが、店内の写真撮影の許可をいただきましたのでご紹介させていただきます。日本一狭いゲームショップとお店自ら言っており、店内の広さは5坪ほどとお邪魔館さんの中でも狭い方になるようですが、ゲームソフトは店内に所狭しとびっしり並べられており、その品数は他のお店に勝るとも劣らない量になっています。
むしろその面積が逆に心地よく、自分だけのゲーム部屋のような楽しさがありますね。商品は特にファミコンとスーパーファミコンの品揃えが素晴らしいですが、 PC エンジンやメガドライブの他に最新ハードのゲームも取り扱っており、また特化品などで思わぬ掘り出し物があることも多いおすすめのお店です。地下鉄庄司駅から徒歩5分とアクセスもすごくいいので、近くに立ち寄った際はぜひお店に行ってみてください。すごいお店でしたね。めちゃくちゃすごいですね。もう何がすごいって、もうここまで蜜の濃いお店って僕初めてですねなんて言うんでしょう、まあ、趣味の部屋、まあ、悪い意味じゃなくて本当に個人の趣味の部屋がそのまんまなんかこうお店になったような、いやまさにそんな感じでしたね。落ち着く感じで、落ち着く感じ、ね、そう。でも決して品揃えが悪いわけじゃなくて、そうですね、抑えるべきとか抑えているっていう感じ、ね、ちょっと気になったのはあのファミコンの、はい、ファミコン原人、あ、はいはいはい、あれがね2480円とかって ね意外と安かったんですよ。綺麗かったですしね。そうそうそう、まあ、今回ちょっと私ね持ってないソフト1本購入させていただきましたけども、ということで、はい、次に向かうお店が、次は一応ね日本橋についに踏み入れようかなと。まあここまで PC エンジンコンプリートを目指すと言いながら、ファミコンの方がたくさん買ってて、はいはい、そうですね、正直 PC エンジンに関してはもうここが本番やと思ってるんでね。さっきもお聞きしましたけど、はい、今日バケンさん、うん、何万パワー持ってきてあるんすか。うん、これか、うん、今回は10万だ10万円、うん、使う。なんですか、歌の故障かや正直 PC エンジンに関しては、はい、やっぱり日本橋じゃないともう揃えにくいんですよ。そうですね、言っても、はい、あ、でも他のお店もちょっと寄っていこうって感じですね。そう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 、ちょっとここはちょっと寄っとかないとダメだな。そうですね、そう、ここは押さえといた方がいいですよ。まあここも写真撮影は、はい、できないかなと思いますけども、まあ行ってきたということ で、 そうですね、ここは本当にねいい収穫よくね耳にするので。わかりました、はい、それでは今から行きたいと思います、はい、さあここからはですね、今回猫旦那さんといろんなお店に行って買ってきた商品を紹介したいと思います。といっても今回のこの動画前編と後編に分けて出してるんですけども、実は後編の方が買ってきた商品の量が多いんですよ。なのでこちら前編と後編の商品を合わせて均等な数になるように分けて今回は紹介していこうと思います。それでは商品の紹介いきましょう。スタート。1本目はこちら、 PC エンジンヒューカードのソフト、ニュージーランドストーリー、税込み2178円で購入しました。このソフトはずっと探してたので購入できてよかったです。台東から発売したゲームで、ニュージーランドの国鳥であるキウイのティキがさらわれた仲間たちと恋人を助けるためにヒョウアザラシのアジトに向かうというストーリーの横スクロールアクションゲームです。もともとはアーケードの作品ですが、今回購入した PC エンジン版の他にもメガドライブに移植されてるみたいですね。アーケード版を何度かプレイしましたが、グラフィックはすごく可愛いんですけども、ゲームの内容はかなり難しいんですよ。最近少しずつ値上がりしてきてたので、この金額で買えたのはラッキーでした。2本目はこちら、ファミコン用ソフト、サイクルレースロードマン、税込み1078円で購入しました。持ってないファミコンソフトで比較的安く売ってたので買ってきましたよ。みんな大好きトンキンハウスから発売したゲームで、アメリカ、フランス、イタリア、日本の4つの国からそれぞれ選手を選び、自転車で日本一周を目指しながらレースをするという内容です。試しに少しプレイしましたが、画面は真上から見下ろした視点となっていて、ゲーム性は F1 サーカスに近い感じがしましたね。ただ走行中に風の影響を受けたり、自転車を左右に動かした時の動きが大きくてカーブが曲がりづらいなど、少し操作性に問題はありましたが、内容自体は結構面白いと思いました。ポイントを貯めると性能がいい自転車を購入できるなど、成長要素があるのもいいですね。
3本目はこちら、ファミコン用ソフト平成天才バカボン、税込み1958円で購入しました。このソフトは持ってると思っていたら、少し前にまだ持ってないということに気づいて、見つけたら買おうと思ってたんですよね。アニメ天才バカボンをゲーム化した作品で、バカダ大学の人たちに連れて行かれてしまったママとはじめちゃんを助けるために、バカボンのパパが一人でバカダ大学に乗り込むというストーリーです。ゲームの内容は横スクロールアクションゲームで、ステージ数は4つしかありませんが、それぞれのステージでさらに4つのエリアに分かれているので、意外とボリュームがあるんですよ。今回紹介前に少しプレイしましたが、バカボンのパパのアクションパターンが豊富で、動きを見てるだけでも楽しかったです。ただ操作性はあまり良くないので、そこが少しストレスに感じるところはありましたね。4本目はこちら、 PC エンジンスーパー CD ロム用ソフトビルダーランド、税込み1958円で購入しました。タイトルは以前から知ってたんですが、ゲーム内容は全然知らなかったので、少し気になってたんですよ。パッケージの裏に、フランスで生まれたパズルアクションゲームと書いてある通り、どうやら海外で開発されたゲームのようです。主人公であるメルバ君が、さらわれた奥さんを助け出すために冒険に出るというストーリーで、ひたすら画面の右に向かって歩くメルバ君を、画面内にある障害物やアイテムを動かしてゴールに導いていくという内容です。なのでゲーム性で言うと、レミングスやグッスンおよよに近い感じがしますね。動画の撮影で初めてプレイしましたが、初見でプレイするとわけのわからないゲームという感じになりますが、ルールがわかると何度もプレイしたくなる魅力があると思いました。5本目はこちら、 PC エンジン CD ロム用ソフト、パチオくん幻の伝説、税込み500円で購入しました。めちゃくちゃ安く売ってたので驚きましたよ。まだ持ってないソフトだったので見つかってよかったです。パチオくんシリーズというと、当時のパチンコゲームでは一番人気があったシリーズで、ファミコンやスーパーファミコンなどでも発売してましたが、やはり私は PC エンジンのイメージが強いですね。特にこの幻の伝説は、専用コントローラー同梱版が発売するなど、かなりメーカーの気合が入ったソフトだったというイメージがあります。ゲームの内容はファミコン版のリメイク移植という内容で、 BGM に軍艦マーチを使っていたり、出玉の音を本物と同じものにするなど、当時としてはかなり細かいところまでこだわったゲームとなってますね。6本目はこちら、 PC エンジンスーパー CD ロム用ソフトドラゴンナイト2、税込み1500円で購入しました。アラフォーよりも上の世代には、ドラゴンナイトは世界の終わりではなく、こちらですよね。エルフから発売されたパソコンの人気作品を移植したゲームなんですが、実はパソコン版は成人向けのゲームなんですよ。それもあって当時興味はありましたが、恥ずかしくて購入できなかったんですよね。街から女の子が突然消えてしまったので、主人公は全ての女の子を助け出し、事件を起こした魔女を倒すのが目的となっています。ゲームの内容はウィザードリーのような 3D ダンジョン RPG で、この時代では比較的珍しいオートマッピング機能がついているので、すごくプレイしやすいんですよ。昔から気になってたゲームではあるので、これを機にどこかのタイミングでプレイしたいですね。7本目はこちら、 PC エンジンスーパー CD ロム用ソフトレディーファントム、税込み1000円で購入しました。お店で何度か見かけたことはありますが、詳しい内容は全然知らないゲームでしたね。日本テレネットから発売されたシミュレーションゲームで、強靭な機械の肉体ファントムメディアに憑依して戦う女の子たちが主人公となっています。ユニットの向く方向によって武器の射程や防御力が変化するなど、細かいところまでこだわった内容となっています。またオープニングや戦闘中の演出など、日本テレネットお得意のビジュアルシーンが使われているのも特徴となっていますね。全9シナリオとそこまで長くはないんですが、マルチエンディングを採用しているなど、
シナリオはなかなか凝ってるみたいです。どうやら美少女プラスメカという組み合わせはこの時代から人気のあるジャンルだったようですね。8本目はこちら、 PC エンジンスーパー CD ロム用ソフトバスティール2、税込み2200円で購入しました。バスティールは当時1の方が好きでよく遊びましたが、2はやったことがなかったです。ゲームのジャンルは前作と同じシミュレーションゲームで、主人公ボイスナックル率いるレジスタンスが独裁者アガレスを倒すために戦うというストーリーです。オープニングのビジュアルシーンやゲーム中のグラフィック、さらに BGM のクオリティが非常に高いんですが、前作のバスティールは戦闘シーンがアクションだったのに対し、こちらは一般的なシミュレーションゲームと同じ画面が切り替わって攻撃する演出になってるんですよ。これは賛否があると思いますが、私は正直物足りないと感じました。やはりバスティールは前作のようなアクションバトルのままでいてほしかったですね。しかもこのゲーム序盤からやたらと敵が強いんですよ。そこも少し人を選ぶかもしれません。さあ、ということで今回お伺いしたお店、おじゃまかんさんや古本市場、古本屋さんなどの買い物動画、いかがでしたでしょうか。普段買い物動画ではあまり行かないようなお店に行けたので、私もすごく楽しかったです。特におじゃまかんさんは今まで行ったことがないお店だったので、店内の商品を見てるだけでも楽しかったですね。ただ残念だったのは、持ってないヒューカードがあまり見つからなかったので、その辺は次回の動画でどれぐらい見つかったのか楽しみにしててください。そして今回も一緒に買い物をしてくださった猫旦那さん、いてくれるだけでその場が楽しくなりますよね。今回はカメラマンとしての参加でしたが、面白い動画を猫旦那さん自身のチャンネルでアップしてますので、まだ見てない方はぜひご覧ください。ということで、ここまでは私、バッケンがお送りいたしました。ではでは、バイバーイ。you